オープニング画面に、みこしがあるぞ。なんか、ガチホコみたいなみこしがあるぞ。クラゲが邪魔だな。皆さん、明けましておめでとうございます。フェスの情報がですね、まあ、出てて、もう投票できるようになったんですよ。で、前回の動画で、その説明はしました。まあ、どういう、甘いとか酸っぱいとか言ったんですけど、みんなね、コメント欄にコメントめちゃくちゃしてくれたのよね。どのチームに入るのか。で、まあ、ざっと見た中で、個人的には、まあ、甘いが多いと思ったんですけど、そんなこともなく、意外とね、辛い方が少なく、酸っぱいもいました。だから、まあ、俺のコメント欄だけなんですけど、結構割れてたんですよね。で、そこで、コメントで気になったのがあって、まあ、うつほがまだ一度もかけてないんですよ。うつほちゃんが。それを勝たすために甘いチームに入ってる人とかもいるので、まあ、確かに、勝たしたい。っていうのはあるので、俺ね、酸っぱいのに行こうとしてたんだよね、エイさんのチーム。強いから。なんとなく強いから。でも今回ちょっとさ、甘い派で行こうかなと。絶対酸っぱい方が強いのよ。でも、俺が甘い方に入ったら、勝てる気がするんだよね。勝てる気がするのよ。甘いチームが。ということで、俺は打つ方が勝たすために甘いチームに入ります！やったー！まあ、ちょっとうぬぼれたけど、俺が入ったら勝てるって結構やばい。着替えてこよう。見て、このファッション。可愛くないですか？おい、やめろ。近づくな。通報するぞ。怖いな。可愛すぎて寄ってきた。全部紫で統一しました。フェスティーこれができるのいいですよね、ファッション。可愛いでしょ、うちのイカちゃん。写真撮ってこ。おーい！通報すんぞ、近づくな。通報するぞ、お前たち。女の子に近づいていい範囲は、半径、30センチとかだぞ。近いな、30センチ。こんなもんだ。おまわりさん。さっき、クラゲさんが近づいてきました。ちょっと身の危険を感じたので、通報させてもらってもいいですか？え？ダメですか？何も言わないです、この人。この人何も言わない。